おはようございます。ティレット申します。ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリー実況プレイ始めていきたいと思います。これね、あのね、今日はね、あんま寝れてないんですよ。朝6時に、今ね13時なんですよ。朝6時に起きてるんですよ。これ朝6時に起きて寝よっかなって、もう一眠りしようって、今日休みだから9時ぐらいまでね、何しても寝なかったなんかね、なんだろうね、このなんで寝れないんだ人っていうのは、なんか寝れない時があるんでしょうね。永遠の課題なんですよ。寝たら僕あの12時ぐらいまでぐーって寝ることもあるんですよ。ただ今日はマジで寝れなかったっすね。うん、だからね、なんかゲーム結局寝れなかったから、3時間2時間ぐらいしてもちょっとだけゲームとかなんか食ってようやく寝て起きたんですけど、それでもまだ11時だから、今日の合計睡眠時間6時間ぐらいなんて頭が冴えないですよね。なんで人は寝れないんだろう。というわけで今日は寝れない僕がね、これでいいのか、桃田実況こんなんでいいんでしょうかね皆さんはこんなプレイヤーを見たことありませんか？その段で初めてプレイした方で装備があんまないよって方、こういう方だと思います。よろしくお願いします。これはソウルなのか、これソウルですよ。見てソウルって書いてあるんですよ。僕があまりやらないね、動画でやらないね、近畿を犯しに来ました。今回近畿実況でするからセンシティブなね、センシティブな実況。いやでもね、わりかしこういうことあったんですよね。まあね、昔の段をやってないとさ、手に入っていないカードとかもあるから、まあ結構モバトはね、普通に安価で買えたりとか、また再録されたりとかするんで、まあ一概にそういうわけでもないんですけど、そんな中ね、まあやっぱ、いると思うんですよ。あり合わせのカードで作ったよみたいな。今回はそういうね、主人公どれだけ頑張れるのかをちょっとね、試してみたいなと思います。はい。もうちょっとね、チーム的に負けているような気がしますけど、もしかしたらやれるかもしんないからね。というわけで今回はね、雷爪でもありますね。おい、稲妻系結構打点でね、とか。さあ来ました。一回戦の相手したら2が重すぎ。おいとー、亡霊剣士の 18% 回避。18% だっけこいつ、なんか結構高いんだよね、亡霊剣士ね。はい。おっと、主人公。あ、まあまあまあ。あ、どうなんだろう、これ。184か。基本的にこの僧侶とか魔法使いって、なんで鎧を装備しちゃいけないのって、よく聞かれるんですよ。まあよくね、そういう人もいますからね、普通に。なんでダメなのって。あのですね、武闘家とか、魔法使い、僧侶っていうのは、鎧を装備するとね、まあ伸びてほしい能力っていうのは素早さとか賢さじゃないですか。まあ武闘家はちょっと違うんですけど。それがね、鎧つけるとね、伸びるどころか下がるんですよ。さあ、地獄の神は行った！どうだ？全然効かねえちょっと、全然意味ねえ地獄の神で全然効果ねえじゃないか。どうなってんだ？あ、でも割りかしいんですそう。だから、例えばカード表記でさ、素早さが上がるって書いてある鎧でも、魔法使いが装備すると下がるんですよね。そういう仕様です。そういうか。そう、だから、重いね。魔法使いってやっぱさ、重い鎧は着せられないよっていうね、原作イメージですよね。はい。それは無理やり着せたらダメだよっていうね、そういう仕様なんですけど、まあ結構ね、無視する人が結構多かったです。で、今回はそれを無視してるわけですね、ソウルで。ソウルでね、めちゃくちゃなことになってますからね。はい。早くもね、1P チームふざけやまくって追い詰められました。てか、これは 2P が強すぎる。これ 2P 強すぎたな。これ 2P 強すぎてるな。ボッコボコされてるで。あ、でも亡霊剣士よりは硬いのか、ソウル、さすがに。鎧転生、息するか、行きました。天罰行きます。いけー、神の雷ずまあ、見たことありますこの杖まあ、まるで頑張ってくれませんね、これちょっと。息必殺剣、稲妻斬り合い。必殺剣ちょ、使ったね。あ、終わるわ。ちょっと、天罰の杖、もうちょっと輝けば勝ったね。おー、五輪中おい、どうなってんだよ、天罰の杖。先ほどの動画のね、先ほどの動画じゃない、先ほどの説明の続きになるんですけど、武闘家は特にね、鎧着せちゃダメですね。伸びてほしいしてたっていうのは力素早さとかじゃないですか。武闘家が伸びてほしいのはね。はい。そんな中で、ちょっと待ってね、ごめん。ちょっと黙るよ。そんな中で鎧とか着るとね、よくドラゴンビクトリーの実況のシャープ1見たら大体そうなんですけど、鋼の鎧あるじゃないですか。ビクトリーで初めに前、鋼の鎧。あれを武闘家に着せると力がね、めっちゃ下がるんですよ。おーい嘘でしょだから、武闘家で力がガンガン下がるところに、あんまりね、なんかね、初見だと気づかない。おー、来た！
来ました、呪縛の雷の麻痺効果。お、ここで輝くか。これ輝くワンチャンありますね、ちょっと。で、バギマは亡霊剣士が弱点取られて、メタルドラゴンが耐性だったっけ。あー、メタルドラゴン意外と頑張ったね。硬そうだね。亡霊剣士吹っ飛んでったね。さすがね、亡霊剣士。もうマントだけだからね。さあ、鋼の牙で、デューラー、おいしょー、うーん、なぜ主人公に行かなかった。マミーがここで動けないので、ここの割り越し。わかんなくなってきたよ。さあ、相手も僧侶しましたからね、なんだったら。で、今回の場合、こっちの、なんか 1P プレイのね、僧侶が58レベルというね、なんかね、何、縛りプレイでやってんの、何、縛りプレイでもやってんのかな、みたいな。そういう差が出てるんですけど、まあ、これだけでも勝ったら逆にすごいからね。天罰の杖でも勝てるんだよってところを見せられるからね。まあ、ただその幻想をぶち壊しに来てますけど。どう見てもこれ、ね、向こうのパーティーがそれを許してくれないみたいになってますけど、その幻想をぶち壊されていますけど。まあでもね、鎧で何か、鎧着せたことによって、そして天罰をつけたことによってね、何か勝てる試合があったら、それはね、どうかばい。おー、いいじゃん。意外とクラーク打点はいいんだよな。呪縛の雷降ってけ。さあ、いけいけ、この動画で輝け、この動画で輝いてけ。あー、まあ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 ね、全体麻痺だもんな。マミーが意外と雷弱点だからそこそこ通ってる。さあ、行った。えいや、君たちちょっと打率悪いよ。でも今のところ合格合格。まだまだゴブゴブ。ゴブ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 。大丈夫大丈夫。さあ、ここで来ましたよ、ラリホー。唱えるぞー、ラリホー。あはー、ひどい。ひどいよー、ひどいよー。ひでえなー。おっと、こいつはひでえ。おっと、こいつはひでえ。主人公が輝く動画なんだから主人公寝ちゃダメだって。おい。さあ、来たぞ、パンテージウィップ。来たぞ。うわー、ここか。あ、でも鎧の効果があるね、これ。鎧でバカみたいに身の守り上がってるからさ、だいぶあー、これ一番きついね。それきついね。うえ、デューラが強いのか、亡霊剣士がペライのか。さあ、ここで一気に差をつけられますよ。ちょっと一気に差つけられるな、これ。え、大丈夫これ。次のターンで勇気溜まっちゃうよ、向こう多分。うん、勇気溜まっちゃいそう。いけ、両揺らして電撃がほとばしゅー、メタルブレス。おーい。あ、でもいい打点出るな、メタルブレスも。へー、あっと、これはおらー。何をしとるんだ君たち。あ、でもまあ勇気の総裁には持っていけそうだね。うん。HP 使ってないんだけど、まだ普通に削りは微妙なところだけど。あはー、避けるね、僧侶避けるね。でも分かんないっちゃ分かんないのか、まだ分からないですね。このターンに多分お互い勇気は溜まると思うんですけど、微妙なところだな。あれ溜まるこれ。なんかお互い微妙な勇気の。おーって、ここでマミーが会心出すのよ。まあ、いや、会心出やすいからね。これね、勇気の総裁だったらほぼ負けだからね。判定的に無理っすよね。向こうがラリホーとかマミーの麻痺とかあったから、そのあたりでうまいことって、その前にこれ、あれ、これその前にさ、あれ、あ、え、あれ、あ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 、長いローディングだった。大佐ってこういうこと言うのかな。いや、勝てないもんかね。いや、待って。あー、これ勝てないな。ちょっとね、ごめん、これね、勝てないわ。やっぱ、動画のお決まりとしてさ、3戦目にはさ、強いチームにしといたんすよ。これ無理だな。なんか、無理な気がするの。なんか。なんでかわかる？メタルドラゴンが、HP タンクしてくれてるんですけど、そのメタルドラゴンがキラーリカントだの、アルミラージだのに打点を取られるってしてんだ。もうアウトな気がする。もうきつい。とりあえず耐えて、頑張れ、耐えろ、もう耐えろ。しのぎきれ。しのぎきるしかない。で、ワンチャンでも天罰とか呪縛の雷で封じれないのかな。おぉ、いいぞ、クラーク。稲妻切り。そしてここでね、来た呪縛の雷。これ防げない？もう。マギンすりゃええんやん。マギンすりゃええねん。あ、もう全然あかん。全然あかん。カスみたいな色しか出た。いやん。やばいな、これ。何がまずいってもう見でわかるでしょ。メタルドラゴンもう爆発に弱いっすもん。大丈夫これ。待って。183ってどういうこと？
どうなってんだよ、おい。おい、どうなってんだ助けてメタルドラゴンダメだってメタルドラにやっちゃダメひでぇ。469、ちょっとダメだって。久しぶり、なんかさ、久しぶりにこのチーム出てきたけどさ、張り切りすぎじゃない君たち。張り切りすぎだって。いくらなんでもちょっと、それは君たち張り切りモンスターじゃない？いくらなんでもちょっと君たち俺張り切りモンスターだよ。とんでもないことやってるぞ、お前。ちょっと火力負けするって。火力負けしてるよ、明らかに。火力負け、火力負け。状態上に絡めて劣るしかないよ。状態上。状態上、状態上。状態上するしかない。状態上するしかない。やっぱダメかな。だって、主人公がさ、やっぱ主人公いるチームって主人公がやっぱ頑張らなくちゃいけないじゃん。そんな主人公は低火力でさ、状態上を締めようとかさ、うん、噛み合ってないもんね。それだったらさ、横でさ、なんかしといた方がよっぽど賢いもん。横のモンスターで状態上かけた方が絶対いいもん。普通に考えたら、主人公はステータスの高さを生かして、やっぱ火力担当だと思うんですよ。まあ、それか耐久。主人公もね、レベル99とかもされてれば、耐久にね、だいぶ重点の起きるユニットになりますから。それにしてもひどいな、これ。ボッコボコだよ、ちょっと。ちょっと、まひた、まひる、まひる、まひる、あーねえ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 。ちょっとこのチーム、いいとこないな。ちょっと待ってくれ待ってくれ。いけ、天罰や。もう、ちょっと天罰与えろ、お前ら。いけ、おら、いいぞ、全然良くない。天罰。天罰って何なんすか。ちょっと待って。もうダメ、もうダメだよ。ダメだ。せめて咲かそう。死のバラを。どうせ死ぬならさ、もう。どうせ死ぬなら。うわ、待って。いや、終わっちゃう。せめて、ちょっと咲かせて。待って、咲かせて。咲きたい。ねえ、咲きたいの。咲き誇りたいの。お願い。咲き誇りたい。待って。いやー。思えばこのチームは雷に特化したチームだったわけですよ。勝てる相手を見つけました。雷に弱い相手ですね。雷に弱い相手だったらダメージレースは絶対負けないじゃん。気づいちゃったと言うべきか、それは。ということでね、もう最後はもう勝って終わろうかなと思う。もう笑顔で帰ろうと思います。勝ってね、笑顔で帰ろう。よろしくお願いします。スラリンガルです。雷に弱い。唯一雷が弱点のスラリンガルなんで、こっちは打点に困らないですか。なんだったら天罰これ止めちゃっていいんだよ。天罰 ?223 しか出ない。おお来た来た、これ、いや、これ微妙だな。いや、これ微妙だな。でも、メタルブレストが打点出るよ。弱点取ります。いい。打点には困らないね、これなら。これなら打点には困りません。もう、八百長。もう、なんでもいいから最後勝って終わろうぜっていう話になってるね。おー、いいね。張り切って。相手が弱いと思った瞬間、いきり出すのやめろよ、お前ら。さあ、ダウンウォール入ってます。お、いいね。いいよ、ダウンウォールから外れる。もう一発切りますよね。まあまあでも今のでかいね。単発がでかいからね、やっぱ。いえ。でもまあ、イブ。これで、でも HP 差も埋めたしね。いい感じ、大丈夫。削り切れる、これは。でもメタドラが、ガルミサイル580はちょっと食らいすぎだな。想定以上に食らってたな。いいよ。もう何でもよくなってた。もうこれ、もうここまで来ると何でもいいやつですよ。こいつは勝ってほしいもん。あ、でも稲妻木あんま出ないな。打撃入ってるからね。自爆の雷どう？さあ、これでどうだ？素晴らしくはない。大丈夫か？ああ、ちょっと待って、それやばい。一番やばいとこ。一番やばいとこに行ってない？なんか。一番やばいとこに行ってる。一番やばいとこ行ってる、それ。おいける !1200? 1200はこれ削り切れんのか？いくら弱点の方がいい。せめて咲かせてやろう、血のバラを。行くぜ。ようやく発動できました。
このチーム呪文が使えないんですけど、ライデインで呪文が使えますんでね。はい。ライデインだ、神の、これこそ神のイカ土ってね。おお、880だったか。そっか、3人で攻撃するのと同じぐらいか。え、880って3人で攻撃するのと同じぐらい食らったってことか。470、あ、避ければいけます、避けます、ここを避けます、飛びます、あーはーん、おい、来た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 、待って待って、来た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 、これ来たよ来たよ来たよ、まさか。行くぜ、神のイカづち受けてみよう、究極ライゲージョン、ライデン血のバラス開いたんすよ、勝負あり、よかったね。